駒だと。そう、駒だ。力ないものは力あるものの駒でしかないのだよ。ならばここにいる者たちも全てそうだというのか。当然だ。そんな、ボーゼル様。さあお前たち、駒らしく戦うがいい。ソニア、ボーゼルが何を考えているか分かっただろう。闇から抜けるんだ。魔族の血が流れてるせいで人間は私を迫害する。もう私には闇しか帰る場所はないんだ。それは違うわ。確かに今までの状態だとあなたは迫害されていたかもしれない。でも私たちはこの世界を変えようとしているの。だからあなたも人間を怖がらないで。確かに今はまだあなたには辛い世界だと思います。でもディアナの言う通りだよ。迫害されるから逃げるって言うんじゃ、どこへ行っても結局は同じことの繰り返しだよ。そうですな。どこかでその鎖を自らの手で断ち切る必要があります。自分に負けちゃダメよ。さっきボーゼルはあなたのことを困って言ったのよ。ソニア、俺も今まで人は信じねえで生きてきた。だがあいつらの言うことは信じてもいい気が。しばらく一緒にいたことがあったが、常に前向きで自分から変えていこうとする覇気があった。ソニア、もう一度二人でやり直さねえか。まだ遅くねえはずだ。お兄ちゃん。甘いですね。そんなことではこの世間は渡っていけませんよ。お前はモーガン。その通り。私は魔術師のモーガンと申します。こいつらを血祭りにあげたら私を魔族の仲間に迎えてくれますか。面白い。お前の力とくと見せてもらおうか。勉強した甲斐があったかな。力がみなぎってくるみたい。
我が命に従いその姿を現せ。荒ぶる陶器マイフ武剣。灼熱の炎すべてを飲み込む。敵を撃て。我が敵を撃て。荒ぶる闘気よ、マイ吹雪。
の者の傷を癒したまえ。